まずですね、相談しながらてんちゃんの健康チェック表をつけてください。はい、付け方を言います。てんちゃんね、体重を毎日測る、うん、だから今918だから、あの台所で使う測りがあれば測りますよね。で次に食欲、1日長い2回かな、なんか夜あげて、うん、夜の時で1回、はい、まあいいや。でそうすると1日何グラム食べてるか、うん、それを測ってください。だからやる時に何グラムか、30グラムとかガサッとやらないで測ってください、はい、だ元気、うん、これは元気が良ければ100、うんうん、ね、だけチェックしてください、はい、だからうんち、前の晩から朝までで何回、朝から夜までで何回してるかなって言ってください、うん、おしっこも一緒です、何回してるか、うん、でこの辺の回数の正常は5回から10回ぐらい、1日にね、はい、反対に10回以上してたら何か病気があります、うん、で気づいたこと他に何かあればね、はい、だからこの子点眼しなきゃいけないから、はい、まあ、ここに点眼のことを書いておきましょうか。何回できたか、はい、とりあえず今1回やったから、うん、それからあと環境温度、永田さん何度で湿度が何パーセントぐらいのところで下してるのか、うん、まあ、こんなのちょっと置いてもらってね、はい、で測れる日だけでいいから、朝と測る日って休む日しかないよね、はい、だから朝昼晩で何度で何パーセントか測ってください、はい、そんなところかな。これをつけながら点眼してくださいね、はい、で点眼はさっき言ったように3回以上ね、うん、やってください、はい、でやる順番はヒアルロン酸1番で、2番でパピテイン角膜炎の薬です、はい、3番がこちら、うん、まあ、抗生剤ですね、抗生剤、この順番でね、はい、お渡します、はい、さあ次で、ただ点眼だけしてると嫌われちゃいます、うん、で嫌われないようにしつけの基本をお話しします。これを使いながら治療してほしいんですよね、うん、でしつけの基本っていうのは2つあります。食事をね、手で食べさせてあげる、やってます？やったことないの。ほんと、じゃあお腹空いてる時に手で食べさせてください、うんうん、で手で食べたらとにかく言葉で褒めて体触ってあげてください、うんうんうん、主食をね、変わったものじゃなくて、はい、まあ、要はこう主食をご褒美みたいな感じにしたいんですよね、うんうんうん、手を食べさせたらすごい褒めると、うん、毎日やってください、はい、でそれが手を食べて褒めれるようになったらね、うん、3つやってほしい。1つは名前がついてるでしょ、はい、もう1匹の子にもやってくださいね。あ、多分もう1匹の子は多分耳聞こえてなくて、うん、耳聞こえてない、はい、またじゃあ機械を開けてくださいで名前を呼んで、はい、アイコンタクト、はい、コンタクトね。でアイコンタクトができた瞬間に食べさせて褒める。だからこれご褒美だからご飯じゃないから1粒2粒でいいですよ、うんうん、はい、で手食べさせて褒めると、うん、そうすると結局ね、この手食べさせて褒めるってことはしてほしいことをしてくれたら強化になるわけですね、うんうんうん、次おいで、うん、いいよ、おいでおいでって来てくれたら食べさせて褒める、うん、できそうですよね、うんうん、で3番がクレードトレーニング、これはちょっと省略します。とりあえずここまでやってください。多分すぐできるようになりますから、そうするとこの2番を使ってほしいわけです、うん、おいでっつってご褒美あげて褒める、ここで治療する点眼ね。で点眼が終わったら、終わったらつか1個点眼したら間があるじゃないですか、その間に手で食べさせて偉いねと褒める、ご褒美褒める、そうするとまた2回目の点眼したら点眼する前に食べさせて褒めて点眼する、終わったらまた食べさせて褒める、たんびに前後に点眼する前後に食べさせて褒めてほしいわけ。そうするとこの治療は点眼したらご飯もらってご褒美もらって褒めてもらえると思えばやってっていうことになる可能性がある。この右目に関してはね、相当点眼心とうまくいかん可能性があります。で
目のこともちょっと話すると、目ってこう、あ、そう、次のページに行って、まあ目って正面から見たらこうあるじゃないですか、うん、で右目はもうほとんどこれぐらい真っ白けなわけ、うん、それもさ白内障じゃない、これは、うん、目の表面なわけで、こう 目ってこうあって、まあ瞳孔があってこうあるわけですね、うん、そうするとこの目の表面全体を角膜っていいます、うん、でここね、白目のところ、これは結膜です。で、ちっちゃいところは眼球結膜ね。で、まぶたの裏は眼瞼結膜。で、ここのところが、あの茶色っぽいところが、虹彩。で、真ん中の黒いところが瞳孔なんです。これが正常なわけ。うん、正面から見てね。そうすると、この角膜のところが真っ白けになって、一部海洋気味になってる。うん、海洋というのはこう、えぐれてるってことね。でこれをこの目をかでバシッとこう切ると、眼球結膜があって、結膜があって、虹彩があって、毛様体で、網膜があって、毛様体、虹彩、コンビのかな、レンズ、そうね、こうでもう一個こうあると。そうするとさっき結膜って言ったのはここ、うん、眼球結膜、うん、でここが角膜です、うん、でその後ろに虹彩、うん、これは伸びたり縮んだりする、うん、要は明るいとこ行けば縮むし、うん、暗いとこ行けば、あ、明るいとこ行けばごめんなさい、伸びるし、うん、眩しいから、うん、暗いとこ行けば広がって見やすくなる、うん、でその奥に毛様体、うん、でこれがめんどくさいけど、脈絡膜の脈というじゃったっけ、これ確か。ちょっと感じ忘れてた、ごめんなさい。脈絡膜っていうのがありまして、で、この脈絡膜の上に網膜が乗ってるんです。で、この辺に視神経があると。こう断面ね。で、今ここに炎症があるじゃないですか、はい、ここにね、うん、なんでこんな詳しく言ったかっていうと、角膜に炎症があると、うん、そうするとこの炎症はこっちに行っちゃうんですよ、うん、そうすると虹彩に炎症が起きちゃう、今度毛様体に炎症が起きちゃう、そうするとこのさらに今度ここ脈絡膜に炎症が行っちゃう、うん、でこれ難しいですよ、名前が、うん、で全部合わせてもブローマって言っちゃうんですよ、このことをね、虹彩と毛様体と脈絡膜のことを、うん、でここに炎症が起きちゃったら、これはもうブドウ膜炎だ、うん、でこんな角膜炎があると、うん、炎症がこちらの方に行っちゃうから、うん、ブドウ膜炎になってる可能性が限りなくなるんですよ、うん、と思います。だから点眼して炎症を沈めていかないと、点眼だけでもダメだったら、うん、飲み薬も合わせて、うん、内側から効かせてやる、うん、炎症を沈める薬をね、でまずはちょっと点眼をしっかりやって、またできれば1週間よりももっと早く見たいですね、うん、ご都合のいい日に、うん、ということですね。だからこの子の目の状態は、右は角膜炎、それから無動膜炎がある可能性がとっても高いと、うん、それからあとこの中の炎症が起きれば、この中の眼圧が上がってくるから、それは緑内障になってくる。でも緑内障になってきたらね、めっちゃ痛いです、うん、だからそんなに痛がってないんだったら、まだここまでは行ってる可能性高いね。ここはクエスチョンなんだけど、これはもう確実になりますから、という目の状態です、はい、だから点眼を何回もしないといけないけど、だからもし私が飼ってる子だったら、3回じゃなくて5回、6回、7回と足しますね、させる日はね。だから今日は休み、はい、だったらもう2時間に1回刺す、うん、それぐらいしないといけないです、はい、それからあとなんかしつけの話しましたよね、はい、健康チェック用の話しましたよね、はい、あと食事のことね。で食事は今のフィレットフードで全然いいですからね、はい、で子供用とかね、はい、から
2歳半か3歳になったらシニア用とかね、そういうのに切り替えていくといいです。マーシャルとか、どこ使ったんだっけ。マーシャルと、マーシャルマーシャルと、日動っていうところに、なるほど、いいですよ、それ、はい、それを使って、ただ何グラム食べてるかは把握した方が絶対にいいです、うん、で、もう一人の子もいるんだったら、もう一人の子も健康チェック表をつけたってください、はい、大変だけど、はい、いいですか、はい、で観察しながら治療していくということが大事ですからね、はい、で、あとフェレットは予防、あとね、もう一個あります。レボリューションって聞いたことありますか、ね、抗寄生虫薬、そんな話をもう一個しようかな、長くなったから。